あの雪辱から1年。いやもうあの日のことが忘れられないんですよ。ミスユニバース、ミスユニバース、ミスユニバース。しかしね、トレーニングはずっと続けてきたわけですよ。女子ラボ、ミスユニバースへの道。菊池、今度こそてっぺん取る。こんにちは。こんにちは。なんか不安そうな顔してますけど、今日何しに来てるか分かってないですよね。分かんないです。あの景色を眺めに来たんじゃないんですか。ちょっと私をリフレッシュさせるための。いや全然そんな。そういうんじゃない。今日はですね、ある場所に来てるんですけど。そうですね。あの前回、はい、二次審査発表をしていただいて、はい、そのお話の中で、まあ、ビューティーキャンプも大事ですけど、はい、ここの修行してみませんかっていうお話したと思うんですけど、まあ何やるかはお楽しみ、はい、何でもやりますね。やりますよ、はい、そう、今日がそれなんですか。あるお寺に来ています。そうですよね、なんかお寺だなって思いましたけど、はい、こちらでですね、はい、今日は精神修行第1弾、まさか座禅です。座禅をこちらのご住職に教えていただきますんで、はい、はい、結構あの体硬いから、あの座禅のポーズできるかね。さあ行きましょう。不安なんですけど。座り方を教えていただけるということで、はい、座る、まずまず座ってください、はい、座布の上に今座りました、はいはい、それで、あぐらでもいいし、あの目はあの1メーターとか1メーター半ぐらいの方にスッと下ろして、お願いします。お疲れ様でした。お疲れ様でした。どうでした。いや、なんかこう何も考えずに無になる、無になるって難しいなって、いろいろなこうやっぱり邪念が入ってきちゃって。今回の経験、はい、活かせそうですか。あ、なんかあのお話聞いたところ、毎日5分でもそれ続けているとオーラが出てくるとかだったんで、みんなに負けないようなオーラをまといたいと思います。お疲れ様でした。まだ続きますからね、この。こんにちは。こんにちは。でも楽しそうですね。いや、もうすごい、だってこうね、もう今音聞こえてますけど、なんか今日こそあれですよね、そう、癒しの観光みたいな、ね、まあ今私たちは醍醐町に来てるわけですよ。めちゃ寒いですね。で、はい、醍醐町のここはどこだか分かってますか。お、よく来ますよ。あの月町の滝、通称恨みの滝とも言われている、滝がすごい近くで見ることができる場所ですよね。観光しに来たわけじゃないんですよ。お蕎麦食べて。違います、ね、精神修行第2弾、月町の滝で滝に打たれよう。いいじゃないですか、マイナスイオンだけでね。さあ、行きましょう。さあ、キョロキョロしてる、はい、なんか、ね、今隣に男性が座ってくださっているんですけれど、こちらは、はい、もみじ園の店主、大関さん。大変失礼いたしました、大関さん、はい、今日お世話になります。お世話になります。お世話になる、はい、いえいえ、あんまり納得してないですけどね、まだね。今日は菊池さんが、はいはい、滝に打たれるということなんですけど、はい、寒くてもできます。まあ今日だったら1分2分は大丈夫だと思いますけど、はい、氷が張ってる時は10秒か20秒30秒ぐらいでもうみんな出てきます、はい、でも結
構厳しいと思います。はい、ちょっと大関さん一言声かけてあげてもらえますか。はい、あのぜひ身を清めるわけではないんでしょうけど、あの頑張ってください。はい、応援してます。ありがとうございます。はい、すごいじゃないですか。一言だからってすごい。お疲れ様です。寒い。抱負を述べているときに首が多分動くんでしょう。動いた首と道着の間を冷たい水がサンサンでここ下る。まあ、心も清められていけると思います。まだまだ続きます。さあ、はい、精神修行3日目、はい、常陸太田市に来てますが、はい、浮かない顔ですね。あれですか。帰りましょう。何やるかちょっと言ってもらっていいですか。もうこれここまで来たら精神修行なんですよね。日本一の高さのバンジージャンプ。菊池舞、はい、鳥になる。いや素晴らしい、かっこいい。もう完全もうこうね、いろんなところから私を撮る感じですよね、これね。大丈夫かな。もう行きますか。もう行くんですね。バッチリですもんね。はい、行きましょう。そうですね。はい、はい、頑張ります。笑わないでくださいよ。何で笑うんですか。ついついはい、右に思いっきり引っ張ってください。両手でも OK なので、右手、右で、はい、右手、右、はい。この後は宙吊りになっちゃうので、これ引っ張って体勢を起こしてもらいます。ちょっと、ね、はい、はい、音でビビった。音でビビった。いきますか。じゃあ行きましょう。じゃあ行きましょう。はい、じゃあ座りましょう。はい、じゃあどうぞ。はぁ、ちょっと、いやもう怖い。そう、声出していこう。はい、さあ、じゃあ、はい、です。はい、こんにちは。ここ本当に OK、 本当に OK、 完璧です。はい、セーフティーオフ。今何を外したんですか。今何を外したんですか。あ、じゃあつま先を先端に出しましょうか。あ、ちょっと待って待って、これって飛べなかった場合、飛べなかった場合は飛べなかったで終わります。もうでも怖い、でも怖い、本当に怖い。自分大丈夫。待って待って待って、めちゃくちゃ怖い。大丈夫、はい、はい、話しましょう。じゃあ両手開いて、はい、じゃあ1で止めますんでお願いします。はい、 OK、じゃあ行きましょう。簡単、5、4、3、2、1。絶対優勝するぞ。せーの、いやー、あー、いやー、いやー。簡単、5、4、3、2、1。絶対優勝するぞ。せーの、いやー、あー、いやー、いやー。
3、2、1絶対優勝するぞ。せーの、いやーあーいやーいやー怖い、ずっと怖い、全然マジで怖い。怖いよ。怖い。マジ怖い。やばいやばい、もう早く上げて。お疲れ様でした。笑顔。お疲れ様です。お疲れ様でした。なんかちょっと最初より顔がちょっとなんか凛々しく見えるのはもうやっぱり日本一飛んじゃいましたから、もうめっちゃくちゃ怖かったんですよ。でもあれ耐えられたんだったらもう他怖いものはないんじゃないかと思っているわけです。まあ、今後ね決勝に向けて、はい、この経験は活かせそうです。そうですね、かなり度胸がついたので大丈夫だと思います。任せください。じゃあ精神修行お疲れ様でした。ありがとうございました。鍛えられました。